ポールの返答と私たちの返答。私の最初の弁護の時、誰も私を助けてくれず、みんなが私から離れていきました。彼らがこんな目に遭わないように、テモテ第4章16節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友よ。今日の読書からの私の印象は、パウロの言葉は本当に悲しいことを暗示しているということです。パウロは、当時本当に助けを必要としていたキリストに従う友人たちに見捨てられました。彼らに対するパウロの反応は何でしたか？実際彼らはパウロの怒りに値するものでした。しかし、ポールは怒っていないことがわかりました。実際彼は、これが彼らにかからないように願っていますと言いました。パウロの人生の焦点は神を喜ばせることでした。周囲の人々がパウロに何をしようとも、彼は祝福されることを望んでいた。彼が絶望しているものを神は喜ばれるのです。私は、インターネットソリューション、インソルのクリスチャンスハルト氏を、時代を超えた美しい家族、ケシア、バハテラカ氏に同行し、次の称賛を伝えるために招待します。神のお心に従っていきたいのですが、与えられるものはすべて与えたい。私は彼を何よりも愛したいのですが彼の愛に報いることはできません。私たちが進んで許すべき個人的な過ちと、キリストの福音に対する意図的な攻撃との違いを理解することが重要です。神が裁くであろう間違い。パウロは、パウロに多大な害を与えた福音の敵、同罪苦士アレクサンダーについて敬意を込めて書きました。神は彼の行いに応じて報いを与えてくださるでしょう。アレクサンダーに警戒しましょう。彼は福音の教え、テモテ第4章14節と15節に強く反対したからです。パウロに対するアレクサンダーの犯罪は、パウロ個人に向けられたものではなく彼の説教に向けられたものでした。そして今、彼はテモテの福音の説教に反対しています。世界で述べ伝えられているキリストの福音の障害や反対者に直面しながら、パウロにあるキリストの人格と誠実さを模範とし、模範を示しましょう。主よ、あなたの聖霊の力と恵みによって、私たちがパウロのように親切になれるよう助けてください。アーメン。今日のインスピレーションは、自分自身の間違いを扱うのと同じように、他の人の間違いも扱います。Ku mau cinta